これはうまいわ。うまい。結局山買う羽目になる。そうですね。
信見ましたか？え、見てない。あら、LINE で本当に？お送りしましいや、すごい幻想的ですよね。た。あ、見てるじゃないですか。いや、違う違う、今そうそうそう。で自分も撮ってたんですよ。ここが。いや、いいっすね。これいいっす。取り行きます。ちょっともう旗は閉まっちゃったんですけど、明日またあります。
意外とこれ時間かかるんですよ。いやかかりますよ。